カバーガール TV。 自由度がすごい高いですって思ったのと、キャラクターが滑らかに動いてくれる NPC とかもそれに対応してくれる。今までっていうか、まあ僕の時代で言うと、まあ、昔って NPC ってこう立てて向こうへ行けみたいな、なんかこういう、なんていうんですか、もう決まったことしか言わないし動かないみたいな、まあ動いたとしてもこう一定方向だったのに、結構やっぱランダムにというか、自分たちの本当にそこに人が住んでるような感じでできるのって面白いなって思いました。すごくやってて思ったのは、壁に登ったり、その川を泳いだり、なんか自分はやりたくてもゲームのなんかこう設定上できなかったりするじゃないですか。ジャンプしても建物に登れないとか、そういうなんかもう決まっちゃってる。でもこれ、アサシンクリードに関してはできるじゃないですか。登れるし降りれるし、なんて言うんだろう、ここはいけないだろうなっていうところもジャンプしたりとかっていうのをできた時に結構感動しましたね。こんだけ自分で本当にキャラクターを動かせてる感っていうのを実感できたんで、いや、なんか もっとやりたくなりましたね。元々は MMORPG ずっとやってたので、それが好きだったんですけど、最近こうシューティングゲームみたいなのをやり始めて上手くなりたいなと思って、それもそれで面白さが最近分かってきてます。徹底的に戦術とか考えてやり合うとか好きです。最近地球防衛軍を本当に休憩なしで8時間ぶっ続けでやってたんですよ。めっちゃ疲れて、なんか終わった時にもう朝の6時とかになってて、あ、もう6時だなと思って寝ましたけど、そうですね、時間の感覚が分かんなくなってるのと、あとそのお友達と一緒にオンラインでやってたので、そうするとやばいなって思いました。一緒にずっとやり続けて気づいたら2時、あ、2時だ、やばい、どうするって言って、いや、あと1戦あと1戦って言って、気づいたら3時で4時5時みたいになっちゃうんで、結構ネトゲ の友達とかを誘って一緒にやってたりするので、普通に会社で働いてる子なので申し訳ないなと思いながら、どうしてもできないときはちょっと悔しいですけど、ググります。なんか地球防衛軍もずっと何も見ずにやってて行き詰まったんですよ。あれって思って、倒せないし武器が弱くてどうしようもできないと思ってググってちょっと攻略法みたい。正直ですね、僕はあんまりしないしたくない、その世界観をあんまり壊したくないっていうのがあるので、お家でね、黙ってやるっていうのが好きなんですけど、やっぱりこうやって実際着させていただくと、あ、もうちょっとこう近づけたいと思って、顔汚してくださいって言い始めて、もうちょっと濃くしていいですよとか、なんか腕とかも汚してもらったりとかしたので、ね、まあやるからにはなんかこう説得力のあるものをやりたいですし、なんかチープに見えずにかっこよく見せたいなと思います。自分がやっぱり一こうゲーム好きなユーザーとして、なんか芸能人の方が表に立ってその宣伝をしている時とかも、やっぱりなるべくは近づけてほしいなとか思いますね。自分もそれに応えられるように、嫌がられないようにやりたいなとはすごい思います。